今朝もココスタートです。ホットカーペット猫用ジャン君が独り占めしているところにパンちゃんは寄り添いに来ました。ただまあちょっとね、窓が開いてて今日は雨なんですが、窓を開けておくと少しあったかいんですよね。やっぱり日差しというかね、明るさがあるので暖かいです。まあ、大井ママさんはなんだっけ、紫外線がと言ってちょっと避けていますが、さあ、お昼12時になったので、そろそろ生配信の準備します。じゃんくんね、生配信に使っているウェブのカメラはこれです。こんなやつね。これで、じゃんくんを、まあ撮影ですよね。撮影するっていうことです。この小さい三脚、これの先にこれをつけるんですけれども、はい、ジャン君は今日はポカペの上なので、ここから狙おうかな。こんな感じね。あれ？ ジャン君、よいしょ。そうですか、そっち行きますか。じゃあカメラを。こんな感じかな。はい、どこへ移動してもできるようにしときます。そして、まずマイクの用意ですね。片手だとやりにくいけど、こんな感じにします。はい、そしてこれは何かというとですね、ギターのスタンドですね。常にギターは、BGM というかですね、松つなぎのために、これを弾いています。これも、同時にマイクとギターがこのいわゆる小さい PA のようなものですね、これにつないであります。もしも歌を歌うときはエコーがかかります。これは毎週土曜日に、やっているやつですね。そしてですね、これが PA 用のソフトですね。これの調整をして、はい、これが今度は YouTube の配信用のソフトになります。今、ジャン君は爪研ぎをしているところですね。このような形で、毎日配信を行っています。あ、ジャン君来た来た。はい。はい、ジャン君。
始めようかね。おっちゃん、おっちゃんおいで。ポンちゃん、ポンちゃん見て見て、遊んでもらえませんか、ポンちゃん。これは？そっち気になる？もうちょっと飛び道具じゃないとね、ポンちゃん。あっちにあるよ。終了。ジャン君、夜です。眠いね。そろそろ寝ますよ。あれ、寝ますよって言ったら、どうして？そういうこと？どう、これ、こういうのどう？